ここ弥彦村というところに弥彦山という山がありまして、で弥彦山の海側、日本海側にはそのマゼという地域があって、マゼ銅山というのがあったんですね。でそこで銅が産出されたのがきっかけで、この新潟の県央地域で銅器作りが始まったんですね。それがおそらく今から250年くらい前の話で、銅を衝撃を与えると硬くなる性質があるので、焼きなましっていう作業をします。焼きなましをすると、また同じように柔らかい状態に戻るっていう。鍛金ってものづくりの中でもずっと作り手の手の中で全て完結するんですね。金属という硬い素材なのに柔らかみやぬくもりを感じるような仕上がりになるっていう、鍛金銅器の魅力、素材の良さっていうのを自分らの手を通して伝えられれば、そういったことをさせてもらい続けられればありがたいなと思ってます。